ざいます。この山の旅には北海道神宮を中心に動物園や公園、野球場などがございます。まもなくロープウェイ中間地点でございます。出発しました三条駅に向かって左側より下りロープウェイが参ります。下りの方が少し速く感じられたかもしれませんが、速さはどちらも同じ時速18キロで 1200m 間の距離を上りと下りをこのように交互に運行しております。景色に戻りまして三条駅に向かい左側、丸山よりも奥に山の斜面がライトアップされている山がございます。あちらが大倉山ジャンプ競技場でございます。ジャンプの疑似体験をして楽しむことができます札幌ウィンタースポーツミュージアムなど1年を通して楽しめる施設がございます。このように札幌市内をご覧いただけます藻岩山の標高は531メートルでございます。札幌市の夜景には街灯にナトリウム灯という光を使用しているため、オレンジ色の光が多く見られるのが特徴でございます。まもなくゲートを通過いたします。揺れますのでご注意くださいませ。ご乗車お疲れ様でございました。まもなくロープウェイは中福駅に到着いたします。三条線の方はこちら中福駅より8時55分発のミニケーブルカーにお乗り換えとなります。